たよ、本目です。お、bumoko pan hoshi? やる。Nanay no? 最近ソーセージがなくなったからダメ。そうなの？なんで？なんでなくなったソーセージ？聞いてみようか。聞いてみようか。作ってないって聞いた。あー、なんでソーセージない？いっぱいあるだけど。だから少し減らしたんじゃない？美味しかったんだけどね、カレー味で。はいはい、ね、いいし。Masugo mo ni. Tambo Market meron. 早いな。誰もくっついてこない。見て、後ろ誰も来ない。Oh my God. おう。ちょっと。お、いつまで雨？ずっと。は？ずっと。嘘。だって梅雨だから。日本は雨の時期だから。7月の20日ぐらいまで。20日ぐらいまで。ちょっと晴れ、あとずっと雨、またちょっと晴れ。そんな。フィリピンもあるでしょ？おう。10月とか11月ぐらい。10月から雨がバーッと。バーッとあれ、シーズン。でも私帰った時暑いだよ。あ、そう。雨なかった？ない。何回だっけ？終わり。で、雨あんまり降らなかったんだ。多分ね、今日はすごいハリケーンだからフィリピン。ああ、台風なんでな。Naka-internet na mariwanay. ああ、悪いんだってさ。Ah. Ah, Chico. バカ下手くそだ。Content wa ni umayos to ay nay no. Di machigay na tara. Nantano kayo siya lumita. この後ろ。Ah. Ata, ikpay kuruma tamatiro dyan. ローリー？ Oo. なんで休みだから。休み？休みだから。病院も休み？いや、あるよ。それはあるよ。でも普通の工場が休みじゃん、ファクトリーが。あー、いっぱいよ、パーキング。はい、杉田つきます。誰だかな？タンボマーケット行こうざ。
Sugita. Okay. Thank you for watching. See you on next video. Bye-bye. Welcome my Facebook, Inamiya.